ちは、渡辺です。今日はオゾン層がなかったら皮膚がんだらけ、太陽光を恵みに変えた奇跡のバリアというオゾン層の話をしたいと思います。オゾン層っていうのはよく聞いたことあると思うんですけれども、これが奇跡のバリアであるというお話です。で、なんでオゾン層が奇跡のバリアかというと、その理由は太陽光というものが実はものすごく超危険な光であるということがその理由です。で、太陽光、まあ暖かいですよね。この日差しが当たって日向ぼっこしたりとか、夏にお出かけしたり旅行に行ったりとかですね、また農業したり、冬に日向ぼっこしたり、そういうことでですね、もう太陽の光って暖かくて私たちにとってとってもありがたいものなんですけれども、実はこの太陽光がありがたいっていうのは普通のことではなくて、本当にですね、この奇跡のバリア、オゾン層のおかげで今太陽光っていうのがありがたいものになっているということなんです。で、太陽光どれほど危険かということで、ちょっとですね、もし何にもなしで、こう防御なしで太陽光に当たったらどうなるかっていうのを考えてみたいと思うんですね。宇宙空間、まあないです、何にもないですね。宇宙空間で地球からポーンと出てってですね、宇宙空間で太陽の光に当たったとしたらどうなるのか。で、太陽の光って放射線含まれています。強力な紫外線も入っています。あと、もちろん光もありますね。普通に目に見える可視光線という光も入ってますし、赤外線、まあそういうものがいろいろいろんな光が入っているわけなんですけど、けどっていうか、まあそれゆえにですね、太陽光にそのまま当たると人間っていうのはすごいダメージを受けるわけです。まず顕著なのがものすごい日焼け。宇宙空間で宇宙飛行士が例えば宇宙服も何もなしで宇宙船からポーンと外に投げ出されてしまったら、ものすごい日焼けになってしまうわけです。短時間のうちに、何秒とかいううちにですね、それぐらいひどいものです。太陽光を普通に当たったらものすごい日焼けで、その原因となるのが強力な紫外線なわけなんですね。で、私たちがこの地上でこう快適に太陽の光を浴びていられるというのは、この紫外線が入ってこないようにうまくバリアが張られているからなんですね。このバリアがオゾン層というわけです。で、オゾン層は、オゾンって気体の名前です。あ、ガスですね。固体、液体、気体の気体の一種で、酸素原子が3つ集まったものがオゾンという物質です。気体で存在する透明な気体ですね。で、このオゾンという O3 と書きますけど、オゾンという物質が上空に集まっていて、でですね、まあ地上から 25km ぐらいのところに一番濃くオゾンが集まっている場所があるんですね。地球の上空です。地上から上空 25km ぐらいが一番オゾンが濃くなっているところで、そこをオゾン層と言っています。で、まあそこだけにあるわけじゃなくて、まあそこが濃度のピークであって、それを中心に 25km ぐらいを中心にその辺りにですね、まあ、オゾンが集まっている場所があると。で、このオゾン層があるおかげで紫外線が入ってこれないんです。で、このオゾン層が本当に奇跡だっていうのはですね、選択的に悪い紫外線だけを抑えてくれるっていう性質がオゾン層によって与えられているからなんです。どういうことかと言いますと、まあ、太陽の光は危険であると、まあ、危険ものすごい日焼けになるし、まあ、これ日焼けだけじゃないんですよね。皮膚がんになったり目の病気になったりするから本当に危険なわけなんですけど、もし太陽光を完全にシャットアウトしてしまうようなバリアであったら、地球を覆っているものはですよ、オゾン層みたいなものじゃなくて太陽光を完全にシャットアウトしてしまうものであれば、私たちこの太陽の暖かさとか明るい光、それから光合成による農作物の生産、こういうものが全然できなくなってしまうわけですね。で、私たち光がなければ人間として病気にもなってしまいますし、生活もうまく送れなくなってしまう。結構大変なわけです。で、今度はですね、全くバリアがなければ、先ほどもお伝えした通り、紫外線によってものすごい日焼けになったり、皮膚がんになったり、目の病気になったりしてしまう。太陽光、完全にシャットアウトしてもダメだし、完全にっていうか、全部太陽光浴びてもダメ。もうなんていうか、ちょっとわがままなんですけど、
本当にですね、いいとこ取りしたいわけです。太陽の暖かい光は欲しいけど紫外線はいらない、この選択的にいいとこ取りをしたい、これがちょっと勝手なんですけど人間の立場なわけです。オゾン層はそれを可能にしてくれた。で、赤外線、地球を温めてくれる赤外線ですね、まあ、入ってきます。オゾン層を通って地球に入ってきます。可視光線、普通の光ですね、赤透黄緑青藍子って虹色のことを言ってますけど、そういう普通の目に見える明るい光、それもちゃんと入ってくれる。で、光合成もできると。だけど紫外線の、強力な紫外線の大部分は入ってこない。で、この選択がオゾン層によって可能になっている。いわばこうフィルター効果なわけです。いいとこ取りを可能にしてくれたのが奇跡のバリア、オゾン層です。完全に太陽光をシャットアウトするわけでもない。そして完全に素通りして太陽光を浴びるわけでもない。もう危険な紫外線だけうまーく抑えてもらって、欲しい赤外線とか可視光線とかは取り入れてくれる。こんな便利な、こんな素晴らしい、もう願ったり叶ったりのバリアがですね、オゾン層なわけです。これ奇跡なんですよね。太陽光をこうやって私たちが恵みとして利用できるっていうのは本当に普通のことじゃなくて、大きな大きな奇跡、特権、恵みなわけです。で、そんな素晴らしいオゾン層なんですけど、結構ですね、昔からこのオゾン層が危険にさらされているということが話されてきました。で、オゾンホールというお話聞いたことあると思うんですけど、オゾン層が極端にですね、極めて薄くなって、オゾン層に穴が開いたようになる。それをオゾンホールと言っているわけです。で、これ、結構ひどい年はですね、まあ年ごとに、そのオゾンホールの大きさって変わるんですけど、ひどい時だと北アメリカ大陸よりも大きいぐらいの穴が開く。ものすごく大きな、信じられないぐらい大きな穴が開くわけですね。で、これ南極を中心に起こることが多い。で、まあ春先、南半球の春先ですから、9月から10月とかにですね、特にオゾンホールが拡大するわけなんですけど、南極ってまあ、ほとんど人いないから大丈夫なんじゃないかって思うんですが、そんなことなくてですね、オーストラリアとかニュージーランドとか南半球のその南極に近いところにはたくさん人住んでるところはありますので、やっぱりですね、人間への影響がある、大きい。そしてこのオゾンホールがどんどん拡大していけば、もちろんですね、世界中の人々に影響を与えてしまうわけです。日焼け、ものすごい日焼け、皮膚がん、目の病気、こういう影響を与えてしまうわけですね。で、これは大変だと、なんとかしなくちゃいけない。で、このオゾンホールができる原因として、オゾン層が薄くなる原因として一番大きかったのがフロンガスという人間がこう排出する、人工的に排出するガスだったわけです。で、フロンガス、塩素系のガスですね、塩素を含んでいる物質なんですけれども、冷蔵庫とかエアコンとか、こう冷やすものの装置に、冷やす機械に使われている気体だったわけです。で、結構ですね、人間の文明の中でたくさん使われていたので、このですね、フロンガスをなくそうっていうのは、まあ難しい、結構困難なことだったんですけど、でも、オゾンホールの拡大を見ながらですね、世界の人たちは、専門家たちは、これは危ない。これやばい。本当に、なんとかしないとやばいということで、世界中が協力してですね、フロンガスの規制をする約束をしました。フロンガスを、冷蔵庫とかエアコンとかに使われているフロンガスをなるべく出さないようにしよう、もっともっとこう減らしていこうっていう、こういう取り決めをしたんですね。このフロンガスの規制、1987年からです、始まりました。で、この頃からですね、1987年頃から世界中でですね、フロンガスをなるべく出さないようにしようっていう努力をし続けてきました。その結果、今これの動画撮ってるのが2020年なんですけれども、現在はですね、その人間の努力が、世界の努力がこう実ってですね、多くの研究者がオゾン層が回復しつつあるというまでになっているという状況です。これからまだ経過を見ていかなくちゃいけないですし、引き続き努力は続けていかなくちゃいけないんですけど、そういった嬉しいことになっています。で、この今回のテーマですね、まあ、オゾン層がいかに素晴らしいか、いいとこ取りをさせてくれる太陽光の本当にありがたい赤外線とか可視光線とか、いいものは取り入れさせてくれる、そして
極めて危険な紫外線はシャットアウトしてくれる。このオゾン層っていうのが本当に奇跡のバリアであるっていう、その点が一つ一点言いたかったことなんですけど、もう一つはオゾンホールの回復を通してですね、人間が引き起こした環境問題に対して人間の努力によって世界が協力して何とかしてきたっていう、このいい例がオゾンホールの回復で回復として示されているという、そのことをですねもう一つお伝えしたかったです。で、いろんな環境問題、気候変動とか今言われていてですね、環境問題のこと、森林のが減ってるとか砂漠化が進んでるとかいろんなことあるんですけど、人間が引き起こしたこと本当に多いです。人間が地球の健康を損ねていること本当に多いんです。で、壊滅的なですねカタストロフィックなちょっと大変なことになりそうなことも本当にあるわけなんですけれども、これですねオゾンホールを人間の努力によって何とかしてきたみたいにですね、人間がその環境問題にちゃんと向き合ってちゃんとした努力をしていくならば立ち向かっていけるという一つの証拠だと思うんですね、一つの実例だと思うんです。そういうことも心に留めてもらえるこのオゾンホールの話だったらいいなと思います。今日はオゾン層がなかったら皮膚がんだらけ、太陽光を恵みに変えた奇跡のバリアということでオゾン層のことをお伝えしました。ありがとうございました。